今年のクリスマスは何が欲しい？一人の時間。今年のクリスマスは何が欲しい？リバー。今年のクリスマスは何が欲しい？動画での出番がもっと欲しい。今年のクリスマスは何が欲しい？私だけの助演版が欲しいわ。今年のクリスマスは何が欲しい？別に。今年のクリスマスは何が欲しい？大好きな友達と過ごす休暇よ。今年のクリスマスは何が欲しい？わらわの欲しいものを聞きたいのか。悪いがそちには教えまい。今年のクリスマスは何が欲しい？お主には教えないぞよ。